鉄道ライトトーク。今回は京阪スペシャル2200系1983年の正月前の思い出を語ります。1983年当時の2200系は95両が所属していました。98両製造され、3両は2000系に編入。2600系29番編成の3両が2200系と編成を組み、98両で7両編成 ×14 本になっていました。冷房改造工事時に昇圧準備されていたので、この当時は変化がありませんでした。
ここからはおまけなんですが、1984年の昭和直後で2200系2222編成から車体更新が始まりました。1985年には8両編成用の2380型中間車5両が17年ぶりの増備。これにより2200系は100両になり、8連 ×5 本7連 ×9 本に組成され活躍しました。2600系29番編成の3両を含む103両で活躍しました。最後に2200系の走行音として出町柳駅発車後の加速時をスピードメーター表示の動画をつけて終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。応援のチャンネル登録もよろしくお願いします。